4月4日土曜日、ロックダウン15日目でした。もうすぐ終わろうとしてます。そうですね。週末、2回目の週末。そうね。ロックダウンになってから、まだ1回も買い物行ってない、ね。行ってない。行ってないね。どう食材まだある？もう、だいぶないね。来週は行かなきゃいけないかな。野菜切って凍らしてあったやつとか。もうない感じだね。そうだね。今、自分たちで買いに行く方法もあるし、ここ数日間でよく目につくのが、オンラインだね。ショッピングね。買って、届けてくれるっていうのが結構いくつかね。いくつかありますね。まあいい値段。届けてくれるんだからね。それはね、一回利用してみようかなとも思うし。いろんな野菜とフルーツと何かで7500フランとか。ローカルの、野菜とか作ってる人、農業してる人を助けようっていうか、そういう流れで始まったところもあるし、あとマーケットドライブって言って、タヒチ島でも2カ所、野菜をこう量り売りじゃないけど、前もって注文しとくと、ドライブスルーみたいな感じで、野菜がピックアップできるっていうことを、今週2回ぐらいやってたのかな。なるほどね。だけどこうみんなが一気に行き過ぎて、350台ぐらいこうたくさん来ちゃって、それですごい渋滞とか待ちが長かったとか、結構問題はいくつかあるけれども、でもすごい売れてよかったっていうふうにね言ってたけどね。そこに買い物行くのにも申請書、外出申請書が必要なんだ。もちろん。で、そこに、それを買いに行きますって理由か。買いに行きますっていうか、買い物行くっていう買い物いいんだ。生活必需品の買い物に行きますって。ただ買い物はこまめに行かず、まとめて買ってくださいっていうふうなメッセージ今日あった。毎日ちょこちょこ買うのはダメ。それはそうですね。人に会う機会をなるべく減らす。そうだね。あと買い物は一人で行ってくださいと。大人数で行くのはやめてくださいとか。今日土曜日だった週末だったんだけど、テラス、家のベランダから下見たときに、歩いてる人が今までよりちょっと多かった気がするけど、気のせいかな？時間帯かな？みんな夕方は結構歩いてるかな。やっぱりずっと家にいるのも大変なんで、気分転換にウォーキング。結構いたね。一世帯、家族だったら動いていいっていう。あと半径1キロ、家から1キロ以内で1時間以内だったら歩いてもいいっていう。あの人たちもみんな紙を持ってないと本当はいけないんだけど、持ってるのかな？でも持ってるよね。持ってるかな。もしコントロールあった時に、ないと罰金だからあると思うよ。持ってると。結構罰金しっかり取るんだよね。友達取られるね。結構コントロールはあって、厳しいと思う。その効果が出てるのかどうか、感染者、横ばい、ちょっと今日また増えたけど、40人。昨日ぐらいまで3日間37とか38かな。でも、疑いのあるテストを待ってる人たちはどんどん増えてるね。500なん585だった今日。だからこれは増えてるね。そこがちょっと気になるところで。あと今日一人増えたのは、誰かから移った人っていうことで、動いている人が移ってるわけだから、そこを気をつけましょう。
まあ、どこで誰が持ってるかわかんないからね。そうね。今日そういえば、僕たちの家賃の支払い日でね、家賃の支払いをネットバンキングで支払って、普通の満額、今まで通りの満額払ったんだけど、その後、ね、不動産屋さんにね、ちょっと、この状態がずっと続いたら厳しいんでっていうことで、交渉は可能ですか、交渉できますか。一応メールしてみたらね、帰ってくることわかんないけど。まあね、この1ヶ月とかでね、もう収束して戻ればいいけど、これがやっぱり厳しそうだね。ないとね。そう。その返事待ちと、今日4月、日が明けたら次日曜日4月5日なんで、当初のロックダウンの最終日だね、明日ね。予定ではね。まあ、それも伸びて15日、10日間伸びて15日。まあ、その15日もどうかっていう話だけどね。あと、来週月曜日から学校？学校が始まる。学校始まる、タシの学校。だけど、まあ、家で学校。登校するのはなしだ。ない。タシ全体でなしだ。家で学校。家で学校。テレビ局とかのレッスンとか使うって言ってたっけ？テレビ局を使ったり、まあ、小さい子たち、小学校の低学年とかは。あとはもう中学生ぐらいになると、もうやっぱり自分たちのオンラインでやったり、アプリケーションダウンロードしてそれをやったりとかっていうふうに聞いたけどね。ボスのお子さんたちも学校？そう、家で学校。そっか。まあ、テレビはね、よっぽどの家庭にあると思うけど、ネットになると。うちないけどね。まあ、うちないね。うちないじゃん。うちないよ。ネットになると、僕はちょっと思ったのは、ネット環境が、悪い人いるんだよね。結構僕知り合いで、谷の中に住んでる人とか。山の上の方とかね。昨日のズームミーティングもそうだったんだけど、いや、ちょっと途切れになったりとか。肝心なとこが聞こえなかったら意味ないし、ストレスたまるからね。そうね、やっぱ大地内でも、それ地域によって、電波の良し悪しがあるね。あるね。ネット環境はまあ日本よりは非常に悪い状況だからね。まあその辺もちょっと改善。まあやりながらだね。やりながら、みんながね、初めての。やったことないもん、そんな。トライをして、いろんな方面でやってるからね。先生だって手探りだよ。月曜日からさ。うわぁ、すごい。コロナ時代って呼ばれるあれですね。これで、いろんなこと、ものが、流れがね、変わるよね。習慣とかね。そうだね。ということで、今日はちょっと短めですけど、ロックダウン15日目、もうすぐ終わろうとしてます。ね、明日は私、日曜日、皆さんは月曜日ですが、これからもお互いに、健康に気をつけていきましょう。ね、ご視聴ありがとうございます。それじゃあまたね。